空調機ワンポイントアドバイス。今回は室外機周りの障害物についてです。室外機の吹き出し口を塞いでしまうと効率が著しく落ちてしまいますので、室外機周りを掃除して障害物を置かないようにしましょう。風通りが悪いと電気代も約 1.5 倍になってしまいます。毎シーズン室外機周りをチェックして省エネ運転、経費削減をしていきましょう。以上、ワンポイントアドバイスでした。